こんにちはにゃでーす。ってことで、環境最強ラミリスの最強テンプレ編成紹介していこうと思います。半信半疑かもしれないですけど、ガチでラミリス強いです。そもそもこのキャラクターはですね、環境トップ性能をしているんですね。なので交換必須なんですけど、それに加えてこのラミリスの相方ですね、とある相方を使うことによって、このラミリスの環境トップ性能をさらに 500% 引き上げてくれてます。で、超強い編成が出来上がってるわけです。耐久めちゃ楽、盤面嵐全く効かない、そして超高火力でございます。超高火力どれぐらいかっていうと、リムルとかミリムの編成よりも火力出ます。凄まじいです。ってことで、最強テンプレ編成の方を紹介していこうと思います。もしよかったら、参考になったら高評価、チャンネル登録、通知オンよろしくお願いします。皆さんが使いたいキャラクター、出たキャラクター組めるように最強テンプレいろいろ投稿したいと思ってます。ぜひね、高評価をしてくれると私のモチベーション上がって、いろんな編成投稿できますので、よろしくお願いいたします。ということで、早速編成紹介いきましょう。いつも通りこんな感じで準備いたしました。ゼロから編成組みながら編成解説と代用解説やっていきます。はい、ということで、まずラミリスリーダースキルから確認します。4色で半減20倍、5コンボ加算 2.5 倍、全パラ 2.5 倍で指3秒延長ですね。つまり実質 HP5 倍です。で、火力は50倍、5コンボ加算めっちゃ多いですね。で、回復倍率 2.5 倍あるんで、復帰力も高いです。で、これスルーしがちなんですけど、指3秒延長、これがね、うまく噛み合ってます。後で詳しく喋りますね。はい、で、こちらスキルが3ターンのスキルで、3ターンのルーレットループで、上限解放60解放と6解除持ってます。正直スキルだけ見たらですね、パッとしないなと思った方多いと思います。このね、スキルが超噛み合う相方がいるんです。今回はそれを使うことによって、このラミリスの性能 500% 上げて使っております。マジで強いです。で、火力浮遊4色強化4つ持ちにガドブレで火力高いですね。で、今回インの加護シンクロ覚醒つけてますけど、なくても大丈夫です。無効貫通潜在をつけておりますということです。はい、相方お楽しみに。で、ラミリスですね、もう一個特徴ありまして、今ね、ここリーダーに置いてるんですけど、見てください、変身前のスキルですね。36ターンでリダチェンしながら変身するんです。そう、これリダチェンのキャラなんですよね。なので最初はリーダーにいません。最初リーダーになってるのはこちらでございます。はい、まあね、76リーダーなんですけど、はい、最新のキャラクター、シュナでございます。こちらをリーダーにしております。76リーダーで、血内覚醒無効回復枠。で、回復努力を持っていて、チーム HP 持っていて、L 字持ってるんで、アジスト無効回復潜在もつけております。まあ、全部森の血内覚醒無効回復潜在のキャラクターですね。全パラ強化つけて、パラメーターも持っております。あと、54番面対策の76番面か持ってるのも偉いですね。闇ダメージ無効持ってるんですけど、これは別にそこまで今回は使ってません。6ターンの血内倍の覚醒無効回復力、チーム HP 森、アシスト無効回復枠として使ってます。あとステモリね。はい、こちらリーダーに置いて、で、サブにこちらでございますね、ラミリスでございます。はい、リダチェンして使ってるよという形です。で、76の他色っていうとですね、まあ、どうしても拒否反応出る方いらっしゃると思うんですけど、難しいこと全然してないんで安心してください。ルーレットあるし、しんどそうって思うかもしれないけど、ルーレットはもうほぼ調整枠みたいな感じなんで、別に安心してください。全然難しいことはしません。はい。で、続いてです。続いて、他色の最強サブといえばということで、もう超火力高いキャラクターいますよね。こちらでございます。ワルリンでございます。今回入ってます。交換可能ですね。無効貫通潜在つけてます。6ターン、5ターンのスキルで、76番面かと全員の火力2倍と6解除陣ですね。まあ、主に54番面対策として、あと火力枠として使ってます。スキブロッコで使ってます。はい。で、続いてでございます。続いて、無効貫通は無効貫通潜在でいいんで、ダブル吸収枠でございますよね。はい、誰使ってるかというと、これ意外かもしれないですね。はい、リムルでございます。今回採用しております究極進化リムルですね。7ターンの2ターンダブル吸収、上限解放とシールド破壊持ってます。地味にこのシールド破壊偉いですね。浮遊樹脂4つ、熟成覚醒持ち、無効貫通潜在をつけております。リムルね、普通にね、ダブル吸収枠として優秀ですね。はい、普通に採用しちゃいました。ということで、さあ、これでギミック対応までは全部埋まりましたと。はい、で、相方、そして生成ループですね。はい、紹介していこうと思います。このラミリスの相方となるキャラクター、誰かと言いますと、こちらでございます。ミルコです。これがもう超ですね、相方として相性いいです。リーダースキル、ドロップ消すたび 1.6 倍、無限倍率ですね。で、固定50万ダメージも無限です。で、3色で減塩 80% 軽減ですね。で、3コンボ加算となっております。で、スキルですね、2ターンのスキルで落ち込んだし、上限解放と指2倍とドロップリフレッシュです。これループするんで、まず指延長ループなんですよね。はい、こちらラミリス&ベレッタのルーレットループ、指倍率ないんですけど、ミルコがね、生成ループで
ルーレットで、ルーレットじゃない、生成ループで指2倍にしてくれるんで、問題ありません。ルーレット自由に使えます。で、ランダムドロップリフレッシュ。これ、ドロリフなんですよね。で、ドロリフって、まあ、一応76で使えますけど、欠損する可能性あるんですよ。その時、何が欲しいですか？そうなんですよ。ルーレットなんですよ。めっちゃ相性いいの。マジでラミリスとこのミルコの相性は 100% です。完璧ですね。おそらくミルコの最強相方、やっと出たって感じでございます。はい。ということで、このミルコとラミリスが、もう超相性いいです。相性抜群でめちゃくちゃ強いという感じになっております。で、最初に言ったね、耐久簡単、これまあ3色消せば耐久できますか、あ、すいません、4色消せば耐久できますから、まあ、楽でしょ。で、欠損とかもないです。ドロップリフレッシュだからね、盤面どんなに荒らされようがドロップリフレッシュすればいいし、毒とかお邪魔とか暗闇とかされてもドロップリフレッシュすればいいしって感じで、もうめちゃ楽です。はい。で、火力は見ての通り 1.6 倍、消すたび 1.6 倍ですから、めちゃ火力高いです。はい。ということで、これで最強テンプレ編成の方完成いたしました。それでは実際のプレイ動画の方を見てもらおうと思います。かなり強いんで、ぜひですね、その強さを味わってほしいです。ラミリスのリーダースキルとミルコのリーダースキル、そしてスキルの噛み合いですね、ぜひ見てほしいです。どうぞ。さあ、ということでやっていこうと思います。環境最強ラミリスの最強テンプレ編成でございます。で、ラミリスそこまで事前評価高かったわけじゃないんで伝わりづらいかもしれないんですけど、マジでめちゃくちゃ強いです。で、何が強いって、まず耐久がめっちゃ楽ね、めっちゃです、楽です。で、しかも火力が凄まじく高いです。これですね、どれくらい高いかっていうと、正直リムルとかミリム超えてるレベルで火力高いです。で、しかも盤面嵐効かないんで、盤面嵐効かなくて耐久が楽で火力高かったら、それは強いですよねってことなんですよ。このラミリス自体が交換可能なのに、環境トップクラスの性能してます。はい。で、あとこのプレイ動画で見てほしいのが、ミルコとラミリスの噛み合いですね。リーダースキルの噛み合い、スキルの噛み合い、結構注目してみてほしいです。はい。ということでよろしくお願いします。まず1階層なんですけど、ここ、ムイチロー、ミリム&リムル、ミルコ、ラミリス、ダイヤガチャトラ、変身後ミルコとラミリス撃って、変身前ミルコ撃って、で、殴っております。はい。ここですね、76番面で多色パズルだと虚偽反応出る方いらっしゃると思うんですけど、パズル全然難しくないです。ただ56番面の多色パズルするんだけど、まあ、せっかくだから広げとこうねぐらいの感覚です。広げた分ちょっとパズル楽になるでしょって感じでございますので、別にそこまで意識する必要ありません。はい。ということで2階層です。2階層アシスト向こうは火か光の L 字組んでください。ドバル出た場合は超根性まで削った後にシュナ打って覚醒向こうを解除して倒す。で、その他の敵は先にシュナ打ってから2パンしてくださいという形になっております。はい。ミルコね、これドロリフです。このミルコのドロリフとね、相性がいいんですよね。ドロリフって欠損する可能性あるじゃないですか。それをですね、このラミリスのルーレットがカバーしてくれるんですよ。もう完璧なんですよね。完璧な相方って感じでございます。はい。さあ、ということで殴っていきましょう。平積みをしております。はい。といいですね。別にこれ本当にフルで完璧に組む必要はないので、そんなに気負ってパズルする必要ないですからね。はい。さあ、で、殴っていきます。あとこれ指延長ついてるんですよね、リーダースキルで。この噛み合いもいいですね。このマルコのスキル、ドロリフのスキルっていうのと、このラミリスのスキル、ルーレットループ、そしてラミリスのリーダースキル指延長、この3つがすごくよくね、組み合わさってます。マジでミルコの環境最強相方って感じでございます。はい。ってことで、さあ、ミルコはループして戦っていきます。ドロリフね。はい。ドロリフ76でワンチャン欠損するんですよ。それをこのラミリスのね、スキルのルーレットループで解消すると、マジでぴったしでございます。はい。ということで殴っていきましょう。これすごいよね、ミルコとの相性ね。はい。さあ、ってことでこれ殴っていきましょう。これ運営想定してたんですかね、気になりますね。これミルコの相方として出したのとしたら大成功ですね。はい。ということでしっかりと組んであげて殴っていきましょう。ミルコがね、これ無限倍率リーダーなんですけど、マジで凄まじく火力出ます。はい。ってことで突破していきます。はい。続いてでございます。3階層ですね。3階層、ここ、ダブル吸収、リムル、打ってください。今回ね、リムル、吸収枠で採用しちゃいました。はい。リムル、水属性でね、水パで入ってるイメージあると思います。それはリムルですから。なんだけど、実は他色のね、ダブル吸収枠でも使えちゃうよということで、リムル、サブ採用しております。はい。では、殴っていきましょう。ルナフォールして、ドローリフと。ドローリフって、どんなに盤面を離されても大丈夫なんですよね。強いです。はい。ということで、殴っていきましょう。はいと。さあ、いいですね。しっかりと、はい、組んであげて。いいですね。ああ、最大盤面組めちゃいましたね。はい。
よし、そして間違えましたね。はい、せっかく最大盤面組めたのに間違えてずらしちゃったと。はい、まあいいでしょう。これで殴っていきます。20コンボです。火力出てます。分殴っていきます。火力すさまじいです。本当にさっき言ったんですけど、リムルとかミリムとかよりも火力出てます。とんでもなく火力出てます。はい、ということで続いてでございます。4階層ですね。4階層ここ真ん中水の場合54番面されるんで、ワルに打って76番面54番面対策してあげてください。で、光の敵の場合はデバフ来るんで3ターン耐久が必要です。はい、まあ、今回は水の方出てくれたんで、ワルリン打って盤面戻してで平積みしていきましょう。はいと、さあで殴っていきます。一応耐久も含めてますねこれね。はい、さあ落ち込みがすんごい乗ってます。はいと、さあでもマイナスドロップがねだいぶ効いちゃってますね。はい、さあ攻撃を受けて、よし、さあルナフォっていきましょう。あ、ルナフォらなかったですね。はい、殴っていきましょう。はい、さあくるくるくると平積みしてあげて、平積みではないか、はい、耐久してあげております。耐久ね、これ3色で耐久でございますか、4色で耐久でございますから、耐久するのも楽でございます。まあ基本的に、まあ、だからミルクを打ってでドロリフして、である分組んだら絶対4色はありますからね。でもしなくてもラミリスのルーレットがあるというわけなんですね。はい、さあということで耐久しております。はいと、さあ、はい、落ち込みがまた乗りまくっちゃってますね。はいと、一番右の方ねターゲットして耐久してたんですけど、倒せそうになっちゃったんで左ターゲット変えてましたね。はい、さあではラミリスと、はい、ルナホールしていきます。さあ殴っていきましょう。はい、光組んで、はい、闇組んで、キー組んで、回復組んで、水組んで、キー組んで、はい、キー組んで、回復組んで、いいですね。闇欲しいっすね、闇。さあ、はい、取れませんでした。殴っていきましょう。はいはいはい、よし、すさまじい倍率が出るんですねこれでね。はい、よし、ということで突破でございます。さあマイナスドロップあと2ターンですね。続いて5階層でございます。5階層3択階層プリシラ出た場合ワンパン、その他の敵はですねシュナ打ってワンパンしてください。はい、ということでいきましょう。ルナホっていきます。ルナホール、よし、では行きます。あ、だいぶ組めてますね盤面がね。はい、さあ、はい、敷き詰めていきましょう。キー組んで、闇組んで、光組んで、水組んで、マイナスドロップねちょっとだけ意識してあげた方がいいですねこれね。はい、さあ、はい、完璧でございます。しっかりと組んでおります。ヒドロップマイナスで全部敷き詰めてます。はい、さあいいですね。盤面最大組めております。四つ消しのね、はい、ぶん殴っていきます。よしと、さあであと1ターンかな、マイナスブロックはね。はい、自己も吸収、攻撃を受けて、さあミルコ打っていきましょう。ルナ掘っていきます。はい、よし、で続いてでございます。はい、いきます。さあしっかりと盤面組んであげて、はい、いいですね。水組んで、キー組んで、火組んで、回復組んで、いいですね。光も組んで、火も組んで、はい、OK です。さあ殴って突破していきましょう。はいはいはい、よし、でマイナスドロップ目覚めはこれで終わりましたね。やっとです。はい、さあということで続いては6階層でございます。ここですね、6階層リムル打ってワンパンしていきましょう。で次の階層リムルの継続ダブル吸収使いたいです。はい、さあでは行きます。はい、ロックもね、これね、ルナ掘ったら関係ないんですね。はい、さあでミリム打っていきます。ミリムじゃなくてリムルです。打っていきます。でミルコ打っていきます。ルナ掘って、さあいきましょう。よし、はい、火組んで、よし、水組んで、闇組んで、火組んで、よし、はいはいはい、いいですね。さあ盤面最大組めております。14コンボですね。はい、すさまじい火力でぶん殴っていきましょう。はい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 、何万ですかこれ、14万ですか。はい、14万、14,000、どっちでした。はい、ぶっ飛ばしていきます。14万なわけないか。はい、14,000ですかね。はい、ということで7階層です。7階層ここリムル継続で倒していきましょう。はい、と、さあいきます。ルナ掘っていきます。はい、と、攻撃を受けて、はい、ルナ掘ります。よし、では殴っていきましょう。はい、しっかりと組んで組んで、はいはい、組んで、
いいですね。さあガンガンと組んでいきましょう。よし、火取ってきて。いいですね。闇と、はい、OKです。13コンボですね、組んでおります。ぶん殴っていきましょう。はいはいはい。とさあリムル上限解放してるんでね、火力も出るはずです。はい、殴っていきます。よし、突破でございます。で敵ね、これね盤面荒らしてくるんですけど、こっちはねルナ掘れるんで関係ありません。はい、ということでボスまでやってまいりました。はい、ボスね、ここまず通過するだけです。で半分時に経験張ったりとか、半分時に HP を増やしたりとかする必要もありません。ただルナ掘って殴るだけでございます。はい、ルナ掘りますと。さあ行きます。お邪魔と毒目覚めはちょっと深いですね。はい、さあでは殴っていきましょう。別にでもお邪魔も毒も組んじゃえばいいですね。はい、さあではしっかりと相組んであげて、さあ毒で吸い込まれたらもう組めなくなるんで、そこだけ注意してあげてます。はい、とさあ完璧ですね。13コンボでございます。これで殴っていきましょう。はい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 、とよし、さあ殴っていきます。よし、超根性ですと。んで攻撃を受けていきます。はい、とよし、ではいきます。よし、ラミリスのルーレットループ、そしてルナ掘って毒も消していきましょう。よし、さあ行きまーす。はい、回復取ってきて、光取って、木取って、水取って、火取って、回復取って、はい、いいですね。毒も一応組んどきまして、さあ木取ってきて、はいはい、いいですね。はい、完璧でございます。13コンボですね。これで殴っていきましょう。はいはいはい。さあ毒消してますけど、回復四つ消しでしっかり回復です。はい、突破していきます。よし、ということでもう最終階層でございます。で最終階層なんですけど、これねシールド破壊のスキルも使えますね。リムルのスキル使って削ることも可能でございます。でリムルとワルリン自由に使っていいよというところで、6色の3セット3消し、あ、6色の3消し8セットで300億出せます。まあ余裕で出せるってことですね。はい、余裕です。8コンボなんで、はい、ルナ掘りますと。でここで8コンボ組めば、6色の8コンボ組めばシールド壊せます。はい、さあさあさあしっかりと組んでいきます。1コンボ2コンボ組んで、はい、3コンボ4コンボ5コンボ6コンボ7コンボ8コンボと、はい、これでもうシールド壊せます。はい、あとは余剰分ですね。余剰の意味わかんないけど、はい、よし。さあ水までいけるかな。はい、いかなかったですね。まあでもこれで十分です。8コンボすればいいですからね。はい、全色8コンボしてればいいだけなので、300億は余裕でいきますと。回復を継ぎしておくといいでしょう。はい、削っていきます。シールド壊します。いいですね。んでさらに攻撃を受けていきましょう。よし、さあ、はい、ミルコを打ちまして殴っていきましょう。よし、ルナ掘ります。リムル足りなかったですね、ちょっとターン数がね、残念です。シールド壊したかったんですけど、はい、さあ撃ったばっかりでしたからね、さっきね。はい、ってことでしっかりと全色8コンボしていきましょう。木がないかな。はい、ありました。よし、これがね強みですね。はい、よし、火取ってきて、はい、とさあ殴っていきましょう。全色組んでますかね。闇組ん、あ、組んでたね、落としでね。はい、さあ全色8コンボ以上で倒せます。 OK です。さあでは本体殴りに移りましょう。本体殴るときね、ワルリン全然打っていいですね。はい、さあではルナ掘っていきましょう。はい、ルナ掘、ほい、よし。さあではいきます。はい、さあ毒組んで、回復四つ消しは安定ですから組んでください。でちょっと帯は邪魔なんで、帯以外のところでね組んでいきましょう。はい、よし、水は落としてます。はい、と、よし、いいですね。これで殴っていきましょう。よし、木組んでる、これ、木組んでない、木組んでないですね。はい、ってことです。はい、木組みそびれました。はい、と、まあいいでしょう。ルナ掘っていきましょう。よし、あとリムル溜まったんで、もうシールド壊せますね。はい、ルナ掘って、よし。では殴っていきましょう。キー組んで、キー組んで、水組んで、よし。さあ闇組んで、はい、毒と、はいはい。よし、光と、組んでおります。はい、いいですね。さあ、これで殴っていきましょう。よしよしよし。
はい、火力的にはですね3分の1ぐらい削れるはずなので、とりあえずここで3分の1削るときは OK です。はい、 OK ですね。よし、でシールドです。でシールドは壊せますね、次ね、リブルでね。リブル一応上限解放2ターン継続あるので2回目のシールドですね、2個目のシールドを壊しましょう、スキルで。はい、さあではいきます。はい、どうさあ、いいですね、しっかりと平積みをきれいに組んでいきましょう。よし、このルーレットね、ちょっと組みづらいですね。はい、さあ紐組んで OK でございます。さあ前職8コンボ組めばね、はい、300億出せますからね。シールド壊していきます。はい、とよし、シールド壊しました。そしてです、はい、さあ攻撃を受けてリムルシールド破壊していきましょう。はい、リムルと、よし、シュン、はい、あとはもう倒すだけですね。ルナ掘っていきましょう。よし、はい、ルナ掘ります。よし、では行きましょう。キー組んで、闇組んで、光組んで、キー組んで、水組んで、回復組んで、はいはいはい、よしよしよし、いいですね、綺麗に組んでいきましょう。火も組んで、光も組みます。はい、完璧です。はい、回復四つ消しの最大コンボですね、ぶん殴っていきましょう。よしよしよし、はい、まあこれで3分の1また削れるんで、まあほぼ半分ぐらい削れるので、あと一発ですね、押し込んでおしまいでございます。さあラスト最後のルナフォーっていきましょう。ラミリスのルーレットは消されました。はい、さあルナフォーります。まあ最悪ワルリンの陣もありますね今はね。はい、さあ愛殴っていきましょう。毒お邪魔あったから、まあ確かによく考えてみるとワルリン打てばよかったですね。木ないですね盤面にね。はい、木取っていきましょう。木取って木を取ります。はい、 OK です。さああとはしっかりと分割してあげて、よし、さあこれで殴って倒しておしまいにしましょう。はいはいはい、よし、いいですね、20コンボを倒しておしまいってことで、よかったら参考になったら高評価、チャンネル登録、そして通知オンの方よろしくお願いいたします。立ち回りタイムこんな感じになっております。はい、続いて代用解説やっていこうと思います。いつも通り代用の前に編成紹介すると、ラミリスにバレディーナ、シュナにミリム&リムル、リムルにムイチロウ、ワルリンにダイヤガチャドラ、ミルコにダイヤガチャドラ、ミルコにバーテンダーイデアルです。継承全部スケルベ1で OK で、非軽減プラスが2個、 HP プラプラも2個ついてます。必要 HP は353,401、必要スキム27でバッチ HP です。リダフレ逆 NG でございます。武器の役割と代用候補なんだけど、武器全体でチーム HP が13個、チーム回復2つと暗闇が必要です。バレディーナ、こちらはチーム HP と暗闇と3色強化が役割ですね。 HP 暗闇注意して火力盛りで OK で、おやすみキティとかアマージュ、正月バール、ミア、ラー&ホルスとかがおすすめです。続いてミリム&リムルでございます。こちらスキブ2でチーム HP とチーム回復と4ターンヘイスト役割ですね。スキブ HP 回復に注意してヘイストで OK で、リョッコとかミルコおすすめです。続いてムイチロウ、こちらスキブとチーム HP と水キードロ強と樹脂と3ターンヘイスト役割です。 HP 火力ヘイストに注意してスキブプラスチーム HP で OK で、学園ソニアとかユニコーン、ダイヤガチャドラ、ゴーテン、正月メニットとかで OK でございます。そしてワルリン継承のダイヤガチャドラ、こちらスキブとチーム HP と5色強化と3ターンヘイスト、覚醒無効回復が役割です。 HP 火力ヘイストに注意してスキブプラスチーム HP で OK で、リムルとかリーベ、ジューレン、アマテラス&ツクヨミとかで OK でございます。続いてバーテンダーイデアル、こちらスキブ2個とチーム HP と4色が役割ですね。スキブ HP 火力注意してスキブプラスチーム HP で OK です。同じくミルコ継承のダイヤガチャドラ、こちらはスキブとチーム HP と5色強化役割ですね。スキブ HP 火力注意して同じくスキブプラスチーム HP で OK です。ミルコ継承の2体、これに関しては昨夜オリジンとかムイチロウ、ユニコーンガンダム、正月リーチェ、グレオン、ヒナタ、正月メニットとかで OK でございます。続いて本体代用のための役割です。シュナ、こちらスキブ2で L 字で回復枠で76枠で非枠、消せない覚醒無効回復が役割ですね。スキブ L 字回復力76番面化と属性に注意してフレイとかバレメアリスとかで OK です。
そして究極リムル、こちらスキブ4の火力枠で水枠でダブル吸収と上限解放とシールド破壊役割ですね。スキブ火力属性に注意してダブル吸収で OK で、バーテンダーイデアルとか黒デク、昇格リーチェ、ヒソカ、イルミとかで OK でございます。そしてバーテンダーワルリン、こちらスキブ6の火力枠で木枠で76番面化と6解除陣と全員エンハンス役割です。スキブ火力属性注意して自由枠でソウエイとかミニム&リムル、エピオン、ラビリル、ワインリー、正月メニットとかで OK でございます。ということで以上です。よかったら参考になったら高評価、チャンネル登録、通知オンの方よろしくお願いいたします。じゃあねー、バイバーイ。